セローの提供でお送りします。ロマンの香りが広がります。季節の味が広がります。懐石矢ごと千歳。春夏秋冬陶芸お昼の紹介席はいかがでしょう。味と陶芸のおもてなし、上光寺の千歳楼。千歳楼の提供でお送りしました。変わってないだけど。それは変わんないよな。いまだに部下相手にバカやってるわけ。バカを言って46年だ。随分大変して友情は目と目でつながっている。40代からの目が出会うホーヤラックス。ホヤメガネのご用命はいつも安心イノコメガネ。アイファッションをリードするイノコメガネ。光のおしゃれいろいろすべてにご満足いただける東海市メガネの松葉でぜひどうぞ。2つの V が重なる時、 V&V パワーが生まれた。ボーイ&ボーイ誕生武田。ボイボイ。居酒屋ですか？ティーショップ9ポイントです。話題のモデルが超お買い得。スポーツ仲間集まれ。スキー用品は豊橋の9ポイント。来てね。転職後の君の顔はどれ？転職フェア1月11、12日名古屋駅前トヨタビルトヨタホールにて開催。転職フェア明大社。バザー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 ル。ザ・ステージバザール。楽しくやろう。ゆったりのびのびお湯とお酒で心の交流。新年会は今池サウナ富士。どん兵衛の天ぷらは見事じゃ上物じゃ。後からのせるサクサクの新作。サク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 天ぷらどん兵衛。そばとうどんで新発売。予約制スキーリゾートウィングヒルズ白鳥リゾート。ゆとりと安らぎのスペース。ゲレンデのストレス解消しました。土曜日曜祝日のみご予約が必要です。愛知総裁の葬儀専用貸しホール若葉通り愛称殿が北区大曽根電話局前にオープンいたしました。通夜から葬儀告別式初七日法要まで愛称殿は365日いつでもご利用いただけます。ダイヤをめがけて恋は来る。カメリアダイヤモンド。忍者ジュエリー牧中部近鉄名古屋2階。都道府県の名前決定の裏には一つのクーデターがあった。誰も言わなかった歴史の真実が今明らかにされる。桂三氏の歴史再発見ドキュメント、明治4年のクーデター。ご期待ください。ホワイトハウス。さあ
深夜のですね前頭葉うっ血宣言今年もやるのと、新聞の欄に書いてあったんですね。どうも今年明けてもうっ血していなくてはならないと。まあでも3ヶ月やってきて顧みるんですね、ちょっとなんかそのうっ血具合が弱くなってきたんじゃないか。なんかニュースというものに対してですねちょっとね片足突っ込んでですね、何ですか報道協定、そんなもん知ったもんじゃないと思いながら、そういう仲間に少しずつ入りつつある自分になんとなく気が付くようなこの今日この頃ということでですね、過激さを忘れちゃいけない、なくすものなんて何もないんだからということでですね、私が、氏木です。そしてこの番組の大統領報道官、日本テレビアナウンサーの大神純です。よろしくお願いいたします。今年初めてですね。ちょっと怖いですね。今なくすものがないって言った後に私のがなくなりましたからね、画面ね。結構報道部が来て今日は恐れてるのなんじゃないですか。やっぱりカメラは綺麗な方に向いていくんですよ。さあレギュラーメンバーをご紹介いたしましょう。何を言ってんのかな。氏木大統領の右腕、副大統領のモーリー・ロバートさんです。はい、今日は何も言うことがありませんけれども、なるべくスポンテニアスな1年にしていきたいと思います。今年もよろしくお願いいたします。はい。そして何を言ってんでしょうか。はい。当番組の大統領首席補佐官青木一能先生です。こんばんは。挨拶はいつもと変わりませんけれども、今年はぜひ頑張って、ちょっとラディカルに情報を伝えていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、私がラディカルだってそこ知れてますけど、教授がラディカルだって言うとなんか怖い気もしますけどね。そのうち学生に伝わりますよ。よいしょ、私もついていきたいと思います。それでは今年最初のアメリカ横断ウルトラニュース、どうぞ。あの湾岸戦争の悪夢がまたよみがえる。去年8月にアメリカやイギリスなどがイラク南部のシーア派住民を保護するため飛行禁止空域を設定しました。これを不服に思ったイラク側はたびたび飛行禁止区域内に侵入。12月27日ついにアメリカ空軍がイラク戦闘機を撃墜したのです。もちろんフセインも黙ってはおらず、飛行禁止区域内にミサイルの増備を図ったのです。そこでアメリカなど4カ国は今月6日ミサイルを直ちに撤去するようイラク側に最後の通告。猶予期間は48時間とされました。当初イラク政府はこれを拒否する姿勢を見せていたものの、今日9日朝時間切れを前にミサイルの移動を始めたことで軍事行動の可能性はひとまず遠のいたようです。それでもこの方々の緊迫する腹の探り合いはまだまだ続きそうです。クリントン大統領の就任式まであと10日。これに先立ちアメリカの新しい議会が123人の新人議員を加えて5日から始まりました。上下両院とも民主党が多数を占めており、ホワイトハウスと議会を別の政党が支配する分裂政治は12年ぶりに終わることになります。特に両院を通じて女性少数民族出身の議員が増えており、まさに変化の年の幕開けとも言えます。それにしてもこれだけ新しい顔ぶれが揃うということは、やっぱりアメリカでも議員さんに対する不満が強かったのでしょうか。今やアメリカ最高のアイドルといえばこの12歳の女の子チェルシーちゃん。公立校への転校が話題になっていましたが、結局 DC の名門私立校に決まりました。お父さんのクリントン次期大統領が選挙中すさんだ公立校の改善を強く支持していただけに風当たりも強いようです。お父さんの希望は可能な限り普通の学校生活でしたが、これが大統領の娘にとって可能な限り普通の選択だったのかもしれません。一方、いよいよ人気切れ間近のブッシュ大統領。去年11月の選挙に敗れて以来すっかり落ち込んで影が薄くなっていましたが、最後の外遊に出た途端元気回復。最高気温が40度にも上るソマリアから零下20度近いモスクワへ直行。冷戦時代の軍備管理交渉の最後を飾る第2次戦略兵器削減条約スタート2に調印しました。さらにその足でフランスのミッテラン大統領とも会談して世界に外交のブッシュをアピールしました。帰国後陸軍士官学校で演説したブッシュ大統領は、アメリカは世界の警察官になるべきではないと訴え、アメリカにその余裕がなくなったことを認めました。演説の途中で感極まって涙ぐむ場面もあり、退任の日を待つ現在ブッシュ大統領は自分の業績に満足しているようです。もうね、衛星放送かなんかで見たんですけどね、この演説ね、いい演説でしたよ、やっぱり。みんなすごくちゃんと聞いてましたね。ほんでね、なんか悪い癖でね、すぐどっかの国の人と比べちゃってね、やっぱ日本のね人がこう辞めていくときに任期まだわずかでこんなに動き回るかなと思うと、なんかやっぱブッシュさん
ぱやってくれる方はやってくれるなって気がしちゃうんですが、そうですよね。ちょっとこの短期間の激しい動きっていうのは、教授どの辺のそういうふうに単純に捉えていいんでしょうかね。やっぱりあれでしょう、アメリカン大統領として冷戦終結をまあ促したって言いますかね、完成させた大統領としてはまあ画期的なことだし、でその時に彼はそれ以後の世界秩序の問題について新世界秩序構想っていうのを打ち出してんだけれども、これがどうもクリントン新政権になってどうなるか分かんないということで、最後の花道としては自分の構想をクリントン政権に受け継がせると、そういう目的もあってですね、もう1ヶ月もないですけれども、最後の外交活動を展開していると。でも率直に言って大統領言ったようにソマリアも行ってね、ソマリアに行ってその兵士をねぎらうとかね、そういうことはまあ僕もですね、どっかの首相と比べちゃうんだけれども、まあそれはそれなりにね大したもんだし、そして行った先がロシアに行って、で戦略兵器っていうのはこれは非常に大量の殺戮能力を持った兵器なんですよね。まあ ICBM とか SLBM とかあるんだけれども、これがアメリカと旧ソ連で最盛期は広島型原爆の110万倍の威力を持っていた。110万倍です。そうです。で広島型原爆で亡くなった方ってのは30万人近くいらっしゃるんだけれども、まあ、その110万かける30万人の殺戮能力を持ってた、それをまあ3分の1までにするっていうのもね、これもやっぱり冷戦終結の締めくくりとしてはね、意義あることですよね。ただやっぱり彼はちょっとそういうことで華々しく外交活動をやってるんだけれども、まあソマリアにも兵隊を送ったし、その冒頭の VTR でね出てきたように、イラクに対してもね、軍事攻撃をやるんだっていうようなことも言い出した。でそれは一つにはこういろんなところに手を広げてやろうとしてんだけれども、どの程度まで広げるかっていうのがね、率直に言えばブッシュ自身しっかりしたクリアなねビジョンっていうのはないと思うんですよね。だからソマリアの方はもう手を引くんだっていうことを言い出したし、それからもう一方ではイラクに対しては軍事攻撃をするんだということで、どうもこう一貫したグローバルな意味でのこのビジョンっていうのがね、なんかないような気がするんですけどもね。ただイラクはまたこれ始めちゃう気なのかな、フセインさんはっていう感じの展開でしたよね。ただフセインが割と西側諸国を挑発しているような嫌いがなきにしもあらずで、彼自身が国内で戦争に疲弊したね、国民生活、その中からフセインに対する不満が非常に高まってきた。で最近は物がもうほとんどなくなって、物価が高騰していると。そうするとやっぱりよく常套手段なんだけれども、国内の不満をね外にこうそらせるっていう。でやはりアメリカがまた攻めてくるんじゃないかっていう危機感を、煽ってね。でそのイラクの問題なんですけれども、実はこういうふうになってまして、これもなかなか一国の状態としてはおかしなことなんですけれども、この北部の方にはですねクルド人という人々が住んでいる、そして南の方にはイスラム教の中のシーア派っていう人々が住んでいるわけですけれども、これがサダム・フセインが両方を抑圧しているっていうね、そういう西側諸国が非難をしているわけですね。そして今から2年前に国連の安保理決議で、こういう住民を人権を抑圧したりするなっていう決議をして、で人権を抑圧しそうなところの地域をイラク軍機は飛んじゃいけないと。でここに書いてありますように飛行禁止区域、こういうふうに設定したわけですね。でこれが激動の年であった92年の8月にそういうことをやった。そして、ここにですね今度はサダム・フセインがこの絵にありますように地対空ミサイルっていう兵器を配備したわけですね。でこれをどけろと。でもしどけないんだったら今朝ですね、今朝というか土曜日の朝の7時半をもってイギリスやそれからアメリカが軍事攻撃をするぞ。で結局これはVTR にあったように撤去した。ギリギリでね。ただ問題はなんか今入った話だと、この上空が非常に見通しが悪いんだそうですね、今。ですから攻撃を控えてるっていうような情報もあり、天候が悪い。だから天候が良かったらね、また第二の湾岸戦争になったかもしれないということですよね。
まあこういう状況です。いやまあここでもクルドとシーア派という形でやっぱり一つイラクっていう国っていうことで言ってもね、やっぱりそれだけまた民族そして宗教っていう問題が出てきちゃったりしてて、なんかまあふと思ったんですけど、やっぱこう民族宗教一回ちょっとまたインドのことなんかもあるし、非常に複雑ですからね。なんかその辺の問題って避けて通れないさそうですね。はいはい、それでは CM を挟みましては今日の特集をお送りします。特集来るか。この番組は美容外科国際クリニックの提供でお送りします。美容外科の国際クリニック、名古屋駅新幹線口すぐ。フリーダイヤル0120-22国際クリニック。美容外科の国際クリニック、名古屋駅新幹線口すぐ。フリーダイヤル0120-22国際クリニック。日本テレビ開局40年金曜特別ロードショーダンスウィズウルブズ。あなたの大切な人に届けたい。1月15日夜9時ノーカット一挙放送。バザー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 ル、ザ・ステージバザール。一人で寂しかったのパパ。ミカね、パパにお手紙書きたかったけど字下手だし。でね、ミカ考えたの。朝日堂カメラったらワープロが安いの。パパ買って。いろいろ安い朝日堂カメラ。ダイヤをめがけて恋は来る。カメリアダイヤモンド。銀座ジュエリー牧中部近鉄名古屋2階。はい、今週のホワイはこの話題です。どうぞ。この数年間過熱する一方の置崎候補の報道合戦に新聞、テレビ、ラジオ各社で構成する日本新聞協会は去年2月13日編集委員会を開きました。ここで候補者の人権とプライバシーを保護するため報道を3ヶ月間自粛するという申し合わせを決定。一切法的拘束を伴わないいわゆる報道協定が結ばれました。そもそも皇室報道に関する報道協定は大正天皇崩御の際取材陣が殺到し混乱を招いたため取材する側が自ら設けたものだと言われています。しかし今回の置崎選びは難航し、この報道協定は5月、8月と2回再延長されました。そして11月、この3ヶ月延長以降の自粛はなしという条件で3度目の再延長が決定されました。ところが協定の期間終了まであと25日と迫った1月6日の夜8時、急遽皇太子妃報道に関する小委員会が招集されました。15分後、午後8時45分をもって申し合わせ解除の発表が出されたのです。この決定に対して宮内庁の藤森長官は、非常に残念だがこれまでの申し合わせに感謝すると語りました。きっかけはもちろんこのワシントンポストの記事です。14ページ目の左下に載ったさして大きくもない記事は小和田さんに内定したようだと報じています。どうもすみません。報道協定は海外のマスコミには関係ない、法的拘束もない、こうした申し合わせの存在自体アメリカ人には理解しがたいというのが協定を知りながらあえて記事を載せた理由のようです。けれどこの記事を詳しく読んでみると、報道協定そのものの是非云々よりも段取り、根回し、建前を最優先する日本人の村社会的な体質を皮肉られているような気がしてなりません。さあ皮肉られているかどうかということで一応この原文拡大を、用意しました。そしてですね、我がモーリンですね、ちょっとまたハーバード東大とということですね、英単語の時間になってしまいますけれども、雅子さんとですね、同じ知識を持つと。いや僕は成績はごちゃごちゃ言ってますが一緒なんだよね。逆だけどね、東大とハーバードの順番もね。でも会ったことあるおっしゃってますけど、
何か言ったんです。それでまあ分析していただいた結果、それほどまあちょっと目立った言葉が3箇所ありましたので、それだけちょっと言います。まず最初はニュースエンバーゴっていう言葉ですね。それが終わると書いてあるんですけども、これはまあニュースの出入り禁止とでも言いましょうか、禁輸とでも言いましょうか、そういう言葉をちょっと大げさに使って、それは少し風刺がこもっています。それから反対側のノーマリー・ビゴロス・プレスですね、一番上の行ですけども、普段は非常に大騒ぎをする日本のプレスが静かだと閑散としていた。それから最後の本なんですけど、コンセンサス・マインデッド・カントリー、これはつまりなんでしょうか、合意をやたらと気にする国家とでも言いましょうか、そういうニュアンスが入っております。だからこれは日本に対してちょっと奇妙だなっていう印象を伝えるための記事なんですね。ただそれほど、最初バッとビデオに出てきたようにこんなことやってて大丈夫、おかしいぞというほどの。いややっぱりイギリスとかでもねロイヤルファミリー大騒ぎいたしますし、だからむしろ今回この記事で少し気にしているのは、そういう報道協定っていうんですか、示し合わせて報道しなかったということに対するどうしてかなっていうぐらいであると。そうですね、別にそれに対する価値判断がないわけで、むしろそれをちょっと自分たちでちょっと解剖してみなきゃいけないのは私たちの側かもしれない。だから比重的に言えば、その小和田雅子さんに決まったことよりもね、報道を規制してきたっていうことの方に、むしろこれちょっと比重があるんじゃないかとは思いますけどね。一種の報道規制がまず美徳としてあったと思うんですよ。規制した側の間にはもうそんなことを営業のためにやったって言ったらそれまでですけれどもね、ある種それがマスコミのイニシアティブだと思うんです。それが美徳みたいなもので、それはアメリカの場合はすっぱ抜くことが逆に美徳だっていうか、そこら辺のちょっとやり方の違いはあると思いますね。はい、そこでですね、こういったことによって報道の要するに解除になってですね、ドバッと流れてしまったということで、当ホワイトハウスも一言じゃねえと、そう言ってこれはなんかおかしいぞなんて言って気が付いてみたら、俺たちもニュース番組だから今日ちょっと冒頭一瞬言ったんですけど、やっぱ今年年頭でですね、思えばなんかそう言いながらおかしいぞって言いながら、その一端はどっかで担ってると思わなくちゃいけないわけで。で、今もですねその VTR 見ながら教授と話してたんですけど、考えてみれば美徳であると。それが、報道陣の道だというんであれば、ワシントンポストにたかだかワシントンポストに抜かれたぐらいでですね、なんで解除にしてしまうんだと、だったら19日の発表まできちんと報道監査を敷いていれば美しくて、まさに何と言われようが日本の報道陣っていうのはそういうふうに決めているんだということが言えたのに、あたふたとですねやってた番組も途中で、終わるような。日本テレビなんかに関してはクイズ番組で出題したものに答えも出さず、そのまま雅子さんに決まりましたっていうニュースになっちゃったっていうね状況ですね。だから報道規制っていうのはこの皇室関係じゃなくて、マスメディア全体に自主規制っていうね、わけのわかんないのがあるんだけれども、その根拠っていうのは大体人権とかあるいはプライバシーの侵害を守るっていうね、でそれは時と場合に応じてそういう規制も必要なんだけれども、しかし今回のような場合にマスコミ自身が報道規制をしてしまうっていうことがね、やっぱりもう報道の機関としての役割をね、自分自身で締め付けるんじゃないかっていう気がするんですよね。で非常にですね、これはですね私の意見になっちゃうと思うんですが、日本テレビの報道部というのも、抜け駆けをするとみんなに相手にされなくなるという部分はある反面、そういう条件を置いておけば結局なんていうか出遅れることがないと。だから自分のところだけタイマーぶっこいててもニュースに出遅れることがないというようなことが実はその側面であったりとか、あとはやはり記者さんについている記者の議員さんについている記者さんの方なんかだと、いや議員の方と懇意になっちゃうとなんか書きたくても書けないことが出てきてしまうような状況みたいな。だからね、その前の議論でね、もう一言言っておきたいのは、やっぱり規制をするね対象が僕はねやっぱり報道すべき情報の入手手段っていうかね、例えば彼女がイギリス時代に郵便箱から手紙まで持ってってしまうようなね、そういう報道機関の情報入手のやり方っていうのはね、これはもうまさにねプライバシーの侵害以外何でもないですよね。単なる泥棒ですからね、朝マラソンして牛乳飲んでもやっぱり捕まりますからね普通は。だからそういう意味でのね規制っていうのをもう少しやっぱり考えなくちゃいけないんじゃないかなと思いますけどね。でもね、報道って日本でもアメリカでも結局規制されてるのを見ている人なんですよね。見ている人の現実っていうか、その人の世界がこれっていうふうに規制されてるわけでしょ。
それをよりどころにしてお互い知らない人同士が出会った時にいやー決まりましたねっていうような感じで話題を持っちゃうわけだから、人の対話っていうか人間の関係の在り方っていうか、ひいては社会みたいなものが規制されてるわけでしょ。一番規制されてるのは見ている人たちっていうか両方ですよね。お互いになんかこう視聴率の関係で縛り合って。いやだからそれを見てる人に送り手の問題としてね、今報道規制の問題を考えるならば、やっぱりその受け手がこういうニュースを欲しがってるとか、こういうふうな程度しか彼らは見るものがないんだっていうふうにして、報道機関が自主規制したり報道規制したりするっていうのは、それはやっぱ傲慢だと思うんですよ。そうですね。だからこの番組だってね、その危険に落ち込む可能性はあるわけで、その傲慢を許すというか、僕らにしてみても、僕なんかしてみてもやっぱり大部分ニュースを知るっていうのはテレビを通してっていうのが多いんですよ。やっぱり新聞を通して。そういう意味ではやっぱりそれで言っててそれは確実化してしまうかもしれないけど、そこから得た情報っていうのはもちろんあるし、ただだからね、言えばね、僕はこの番組が始まった時の最初の挨拶がね、情報を伝達するんではなくて考える番組にしようっていうね、だからまさにねホワイトハウスはそういうふうにねしていきたいと思いますけどもね。だからこれ結構全然話は飛んじゃうんですけど、この報道の規制っていうことについてやっぱ自分たちに立ち返ると割とこう知らないから勉強しようという姿勢でやってるつもりでも、なんかそれを崩しちゃうとね、なんかとんでもないとんちんかんなことを即時性のないものをやってるだけにみんなに言っちゃうかもしれないっていう。でもねやっぱりね、採集しないとダメなんじゃないの。それ採集してない人が採集した現場にいないで何か言ってるわけでしょ。必ず抽象化しますよそれは。だけど採集する機会を提供するってことも必要なんだよね。だったらカメラ回してあなたやってって見てる人にこうやらせるっていうのもありですよね。だからこういう報道番組を見てて、じゃあ一丁やってやろうかっていうふうになるのもいいあれでしょ。それをなんかみんなが気が付いてくれるようななんかきっかけにはやっぱり最低ならないとホワイトハウスはやっぱ始めた意味がないからね。でもやっぱり一員っていう自覚っていうのは逆にみんながどっかで持つようになるとマスコミの対処の仕方ももしかしたら変わってくるかもしれないですね。さあこの辺でちょっと CM をご覧いただきます。止まってねえな。美容外科の国際クリニック、名古屋駅新幹線口すぐ。フリーダイヤル0120-22国際クリニック。美容外科の国際クリニック、名古屋駅新幹線口すぐ。フリーダイヤル0120-22国際クリニック。約束してください先生。私にだけは絶対嘘つかないって。私があなたのこと好きでいるのは自由だと思うんです。これからカラオケはこのサイズ。 CD サイズなのに絵が動くデジタルビジョンだから、チェンジャーもこのサイズ。ビクターデジタルビジョンカラオケ。 263-4911 東本音響へ。ベストの自分は自分だけじゃ作れない。一番欲しい私になるエステアップ。あ、雪だ。タイネットつけなくっちゃ。タイネットは取り付け簡単。雪道をしっかりグリップ。つけて安心、つけなきゃ心配。では久々にアメリカ一の大バカ野郎ニュースをどうぞ。最近アメリカで流行りのちょっと変わった暖炉。斬新なデザインに人間のオブジェを施してみました。というのは嘘。実はこれ4日の深夜、カリフォルニアのビーバーズ夫妻のお宅に煙突から侵入しようとした男が途中で引っかかり動けなくなってしまったんです。びっくりした夫妻は一体そこで何をしているのと尋ねたところ、よりによってこの男、私はサンタクロースですなどと言い訳をしたそうです。駆けつけた警察によって男は引きずり出され、住居侵入の容疑で逮捕という結末となりました。このお説教、実は塀の中の囚人から飛行に走りかけている子供たちに向けられたもの。刑務所の暮らしを実際に体験することで更生させようというプログラムです。およそ4時間を署内で過ごすことになっており、そのうちの30分は野外労働に当てられます。
I don't like it. Why? It's hard. I couldn't live here. 担当した囚人によれば、このプログラムにやってきた子どもたちの 85% が再び飛行に走らずに済んだそうです。昨年秋、アメリカのヒーロースーパーマンの死にアメリカ中が悲しみに打ちひしがれました。しかしそのスーパーマンが驚くべきというか、やっぱりというか、わずか2ヶ月で見事な復活を成し遂げることになりました。噂によれば、オリジナルのクラーク・ケントにヒスパニック系、アジア系、アフリカ系黒人の3人のクローンも加わると言われています。人種の力、4人のスーパーマンの登場で売り上げも4倍になるでしょうか。先ほどもですね、ニュースホワイトハウスの試みみたいな感じになっちゃったんですけど、僕はやっぱりあくまでもこう考えていくと、それも、こうちゃんと自分の興味の湧いたことをきちんとやっぱ教授とか森とかスタッフと一緒にですね、なんか考えていくようなニュースを肝心なことを見失うようにしたいなと思いますね。森の方からお知らせが。はい、青山のオンサンデーズギャラリーという画廊で現在定型画郵便展というものが催されております。1月の20日まで催されているんですけれども、これは僕のラジオでの呼びかけに応じて送られてきた作品です。森のね。こう思う気持ちを私の好きな花に託しました。稽古賞花物語、花いっぱいのお雛様です。お近くの吉浜人形へ。転職後の君の顔はどれ？転職フェア1月11、12日名古屋駅前トヨタビルトヨタホールにて開催。転職フェア明大社。居酒屋ですか？スキーショップ9ポイントです。話題のモデルが超お買い得。スポーツ仲間集まれ。スキー用品は豊橋の9ポイント。来てね。レーサー100満タンあるじゃんで。ありがとう。いいじゃんかあるじゃん。日赤あるじゃんキャッシュメンバーにいい感情あるじゃん。このミッキーが目印。日赤。仕事も遊びも波じゃ嫌。キャリアファッションブティックジョイ。この番組は美容外科国際クリニックの提供でお送りしました。本場松阪肉のステーキハウス三松、その演出あふれるステーキの数々。松阪中町ステーキハウス三松。お土産に三松のしぐれ煮をどうぞ。パパったらもうミカはもう大人よ。子供扱いしないで。自立した大人の女として扱ってほしいの。そうだ、朝日堂カメラあったらロレックスが安いの。パパ買って。いろいろ安い朝日堂カメラ。うまいのはコーヒー会社の缶コーヒー。うまいのは UCC の缶コーヒー。あったかい。運命は手づかみ。生活倉庫バザー1月12日から。走开，离我远点！不要你们来管我。Non rompermi il cazzo. Arrière! Fais-moi la paix! 走开，离我远点！不要你们管我。Richtigen Latviken Rouge. うまいね。ステディア1100-600。勉強しません引っ越しの境。ほんまかいなそうかいな。はい勉強しません引っ越しの境。それでは皆様さようなら。
女に必要なものは恋か、それとも金ちゃんヌードルか。この美味しさ、幸せになりたいわ。あ、金ちゃんヌードル、金ちゃん焼き豚ラーメンもよろしく。ロレックスとダイヤモンドは1月20日まで大売り出し、たくさん割引。名古屋清水口の美宝堂へどうぞ。商売繁盛初売りじゃ。今危ないのは地球ではなく私たち人類です。明日の子供たちのために考える中京テレビ21世紀シンポジウム最後の選択、セントラルシステムズが協賛しています。私の気持ちがなぜわかる。悲しい思い、やるせない思い。あなたは夜更けのセラピスト。ねえヨーヨー、なんかいつもと様子が違うんじゃない？妙にピカピカしてるわね。わかるかい？実は今日一日かけてキッチンをビッカビカに磨いたのさ。私も磨いたのよ。包丁なんかもビッカビカのギンギンだぜ。こいつでマグロをおろして辛口の白ワインに合う一口ステーキを作ってやろう。マグロを1センチの厚さに切る。よく切れる。ビカビカのフライパンにサラダ油をひいてマグロを強火で焼く。酒と醤油を入れて味付けしたらマグロは取り出し、残りの汁をとろりとするまで煮詰める。皿に盛ったマグロに生姜、浅漬き、そして煮汁をかけて、はい、お待ちどうさん。マグロのステーキ醤油味の出来上がり。いい香り。いただきます。おいしい。どうだい、もう一杯。あ、そうだ、和風料理に合わせて冷や酒用のグラスを使おう。ここ。はい。グラスっと。あ、上の棚移したんだっけ。よっ、取れたよん。なんでこんなところに小麦粉の缶置いとくのよ。ヨーヨーのバカ。醤油味がとっても香ばしい和風ソテー。たまにはキッチンも整理整頓してね。男のように冷たくしたら嫌。仕事も遊びも波じゃ嫌。キャリアファッションブティックジョイ。つまんない。ミカつまんない。面白いことしてくんなかったらミカパパのこと嫌いになっちゃうよ。朝日堂カメラったらファミコンが安いんだって。ねえパパ買って。いろいろ安い朝日堂カメラ。ダイヤをめがけて恋は来る。カメリアダイヤモンド。銀座ジュエリー牧中部近鉄名古屋2階。日本テレビ開局40年金曜特別ロードショーダンスウィズウルブズ。あなたの大切な人に届けたい。1月15日夜9時ノーカット一挙放送。私の気持ちがなぜわかる。悲しい思い、やるせない思い。いらっしゃい。こんばんは。何ですかこれ。今日は作ってほしいものがあってな、材料を持参したんじゃ。へえ、なになに。そう慌てなさんな。わあ、かわいい。こいつをカリッと揚げてほしいんじゃ。どうしたんですこれ。知り合いの店で余ったのをもらってきたんじゃよ。わしがいたずら坊主だった頃、おふくろがよく作ってくれたおやつでな。60年間わしの変わらぬお気に入りじゃよ。半世紀以上の歴史ですね。こりゃ格別に気合い入れて作らないと。形の可愛いマカロニを塩茹でにして水気を切り、中温の油でカリッと揚げ、熱いうちにパプリカ、青のり、七味唐辛子を一振りして出来上がり。これこれ。ネーミングは何にしましょう。そうじゃな。マカロニがカリッと揚がるからカリローニというのはどうじゃ。半世紀の味カリローニ決定。
ねえねえ提督、私にも。ここのもあるって。いただきます。カリカリしておいしい。この味じゃおふくろのとそっくり。ああ、提督、お母さんを思い出してる。ねえヨーヨー。あ、マヨネーズをつけても美味しいわよ。男のように冷たくしたらいや。一人で寂しかったのパパ。ミカね、パパにお手紙書きたかったけど字下手だし。でね、ミカ考えたの。朝日堂カメラあったらワープロが安いの。パパ買って。いろいろ安い朝日堂カメラ。約束してください先生。私にだけは絶対嘘つかないって。私があなたのこと好きでいるのは自由だと思うんです。私の気持ちがなぜわかる。あ、悲しい思い、やるせない思い。ああ、まだ潰れないでやってたか。いらっしゃい。海猫でやめて観光取りてって変えたら。ん？何？なんだよニヤニヤして。ビールね。ビール一本ね。なあ、喉がカラカラ。その前に話すことがあるだろ。あ、何？またとぼけて。まあいいや。とりあえずお祝いにつまみでもおごってやろう。ぶどうは皮を剥いで種を出しておく。大根おろしを作って水をよく切り、2つをあえて和風ドレッシングをかけてぶどうおろしの出来上がり。さあ話せよ。おい、一体何の話？花束。女の人。美人。公園。なんだ見てたのか。結構やるじゃねえかお前も。違うよ、あれは友達の彼女。今度結婚することになったからさ。それで公園で花束あげてたの？ああ、やつをよろしくってね。なんだお前ね、人のことより早く自分の彼女を見つけな。いらねえよ、女なんて。おだてりゃつけ上がるし、冷たくすりゃすねるし、めんどくさくってよ。一人の方が気楽でいいや。でも寂しいだろう。彼女欲しいでしょ。もうね、すっごく欲しい。ああ、ちょっと意外な組み合わせだけど、ぶどうの甘みがいけるわよ。男のように冷たくしたらいや。バザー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 ル、ザ・ステージバザール。パパったらもうミカはもう大人よ。子供扱いしないで。自立した大人の女として扱ってほしいの。あ、そうだ、朝日堂カメラあったらロレックスが安いの。パパ買って。いろいろ安い朝日堂カメラ。なあ、僕と結婚してちょ。そうだな、もう。ほれ。は？どえりゃいい部屋見つけてくれたら観光したるわ。こんなんだったらちゃんとミニミニ行こうやんか。アパートマンション探しはミニミニへ。仕事も遊びも波じゃ嫌。キャリアファッションブティックジョイ。風邪かな。でも明日はどうしても休めない。コルゲン ET 錠はこういう時の効く成分 E と T の両方の成分が処方してあります。でこれがお近くの薬局薬店で買える。助かりますね。コルゲン ET 錠。東北優しさだけ。ダイヤをめがけて恋は来る。カメリアダイヤモンド。忍者ジュエリー牧中部近鉄名古屋2階。環境破壊、人口爆発、資源の枯渇、危機に瀕した人類。明日の子供たちのために考える中京テレビ21世紀シンポジウム最後の選択。大黒電機が協賛しています。
ツムーラエンパルス、ジョージ・ルーカススーパーライブアドベンチャー、映像トライブがついに合体、超ルーカス体験、いよいよ93年2月27日オンセール。映画どころの騒ぎじゃない。